おはようございます、エブリバディ。ですね、今日はね、友達とシティでランチ、誕生日ランチしてきます。最近古着屋で買った、やばくない？ちょっとこれ見ないでね。これ古着屋で買った、4ドルぐらいで買っためちゃめちゃミニのスカートとブニャンブーツと、この今ヒートテック着てるんだけど、多分上は買えると思う。ほら、今から化粧してきます。前回動画撮った時、なんかジャパングリッシュで撮ったの、イングリッシュ&ジャパニーズで、この動画頑張ってちょっと日本語でやってみます。前ジャパニーズスキルがちょっと日本に住むにはやばいから、Let's 練習 together。 見て、これ最近ね届いたピアス、めっちゃ可愛くない？今日はもしかしたら鼻にピアスするかもしれない。かも。I was thinking about it。で、本当は先週やる予定だったんだけど、風邪ひいちゃって、なんか開けたてのピアスにさ、ずっとふんふんしてたら絶対良くないから、やらへんかって。でも、今日シティ行くし、シティにいっぱいピアスのとこあるから、もしかしたら、やっちゃうかもしれない。Maybe, maybe。Maybe ですよ、皆さん。だいぶむくみを流して。マッスルがない。見えない。何のマッスルやね。あ、これ、スキンケアです。大好きな。めっちゃこれしか使わない。ハトムギ高保湿ジェル。最高。でもね、今日ね、シティ行ってランチデートしたら、夜にダンスあるんですよ。まあ、毎日ダンスあるんだけど、ちょっと荷物どうしようかなと思って。大きいリュック持ち歩きたくないし。まつげ抜いちゃった。なんか目についてると思ってグッてしたらまつげだった。貴重な貴重なまつげじゃん。 Anyways、 次シェーディングします。この新しいやつで、ちょんちょん、 Oh my god、 あーさらにゃーって、眉毛が始まりそう。合ってんのかな、ね、本当最近化粧研究してるんですけどね。まあ、研究って言っても TikTok 見てるだけなんだけど、本当マジで日本行く前に化粧上手くなりたい。いつもの化粧じゃなくて、なんかもう顔が変わるぐらいの Oh my god の化粧をできるようになりたい。だって日本人の子ってさ、みんな上手いじゃん化粧。そのレベルになりたい。いや、乳児あと6ヶ月か、短いな。なんか短いけど長い気もする。なんか会いたい人にはもう全部、なんかみんな帰る前には会う予定あるから、その心配はないけど、なんか、4年間ここで頑張ってて、なんかいきなり帰る、まあ帰る覚悟はしてたんだけどね、帰んなきゃダメっては知ってたから、いざとなって、チケットがあるってなって、ちょっと寂しくなってきました。いや、この線やばくない？これでいいのかな？いや、ダメでしょ。眉毛描いたけど、なんか納得しない。濃すぎたと思う。いや、絶対濃すぎた。どうしよう。日本人でさ、この線、あ、玉砂っていうの言えるじゃん。I don't know if it looks good. I don't... まあやってみるけどさ、今日ギャルになりたいからさ。あんま可愛くない気がする。慣れてないだけなのかもしれないけどさ。こっちの人から見たらなんかクマにしか見えない気がする。まあいいけどさ。今からまつげします。いや、これ汚すぎてね。ちょっと。ハツカチェー。これ、いっちゃん好きなマキアージュの一輪。I feel like I talk about this show often. But このキャンメイクのクイックラッシュカーラー、マジで世界一のマスカラだと思う。どんだけ頑固なまっすぐまつげでも、一日中カッて上がってる気がする。でも、使いすぎないでね。売り切れちゃ嫌だから。はい。いい感じ。なんか一応終わったけどさ、めっちゃ化粧が浮いてる気がする。すいません。I don't know.ちょっと前髪もちゃんとセットして、pretend that it's set. セットされてる、pretend して。どうかな？前髪はなんかいい感じに、何もしてないけど、いい感じになったけどさ。ちょっとな、特殊なもん。まあ、いいや。ええんかいってね。いや、ほんと最近さ、友達とね、マジ話なんだけど、友達といろいろね、恋愛話とかして、自分の、苦労っていうのは自分のペインを避けるためにだけに人の気持ちを持ち遊ぶのは
良くないってすごい思いました。いきなりディープでごめんね。なんか中途半端に持ち遊ぶのも本当に良くないねってすごい、あの、なんていうの、関心なん、 I really felt it。 日本語では分かんないけど、うっとしい。前髪マジでうっとしい。でも可愛いからやるけど、正直言ってうっとしいです。これ合ってるのかな、可愛い、分かんない、分かんない。いや、こんなどってことない動画見てくれてありがとうありがとうございます。いや、 YouTube もうちょっと頑張ります。じゃあまた次回見てくれてありがとう。 Love you. Bye.